マジで汚い。初めてのエアコンクリーニング。これ、今から掃除します。いやー、きついな。すっごい綺麗になりました。中も、バッチリ。エアコンクリーニングやってらっしゃる方たちの凄さ。本当に綺麗くなるし、やってる間本当に臭いし、本当大変でした。でも、この仕事はすごい仕事だなとは思いました。まだまだ根性足りないですが、しっかりお客さんのお役に立てるように頑張っていけるかどうかわからないけど、とりあえず目の前のこと全力でやります。頑張るぞ。